女子バレー元日本代表の木村沙織さん、33、が10日、自身のインスタグラムを更新、母の日、に夫の日高裕次郎氏、33、との2ショット写真に記した母親へのメッセージを公開した。写真、母の日、に夫婦2ショット写真&メッセージ公開。2派のインスタント写真に両方の母親へのメッセージをそれぞれ記した木村さん。今日は母の日、シャープ今日届いてないといけないのに、シャープここにあるんです、シャープ近々お花と共に送ります、シャープ当日に動くタイプでごめんなさい、と綴り、母親への贈り物が手元にあることを明かした。この投稿には、お母さんたちにはきっと届いてます。私も明日送ります。素敵な写真ですね。当日動くタイプに親近感湧きます。などのコメントが寄せられている。